皆さんこんにちは。生き物と DIY 系チャンネルの佐々木家の休日へようこそ。このチャンネルでは、爬虫類や両生類をめでたり、飼育設備を自作する動画などを毎週金曜に投稿しています。今回は、一度飼育を始めるとすぐに砂漠をめでることになるこちらのサンドフィッシュスキンクについて、飼育歴が5年目とほどほどに長くなってきたので、現在の飼育環境と飼育方法を紹介します。まずは私の飼育環境をまとめましたので、結論だけ知りたい方はここで一旦動画を停止ください。紫外線量がやや高めですが、中高生の爬虫類を飼育する場合によくある環境ですね。日々の飼育方法はこんな感じです。餌はミルワームではなくコオロギやゴキブリもいけますが、どの餌を使ってもカルシウムの添加は必須になります。サンドフィッシュスキンクは北アフリカなどの砂漠地帯に生息するトカゲで、サンドフィッシュの名前の通り砂の中を泳ぐように移動することで有名です。砂に潜るために特化した顔や手は他の爬虫類に比べてもかなり独特な形状なので、レオパなど万人に可愛いと思われている爬虫類だけでなく、ちょっと変わった爬虫類も飼育したい層におすすめです。普段は砂に隠れて生活していて観察しにくいこともあり、市場流通量の割に情報が少ないトカゲですが、餌食いがとても良く、多少の水切れにも強いので、初心者にも飼育しやすい爬虫類と言われていたりします。サンドフィッシュは爬虫類店で会うことができますが、国内繁殖は進んでいないので、ほぼ輸入頼みです。ただ、市場の流通量としてはそこそこ安定しているのか、お店では3000円から8000円程度で売られています。価格的に手頃なこともあり、Twitter 上だと複数匹をわらわら飼育している画像がよく出回ってきますね。サンドフィッシュは砂の中を泳いで移動するため、移動できるぐらいのスペースは最低限必要になります。また、保温ライトを点灯した際に温度勾配をつけたいので、横幅が 45cm 以上のケージを使うのがおすすめです。ケージの高さは保温ライトの照射距離を調整するため、最低限 30cm 以上は必要になると思います。ケージは基本的に蓋付きを推奨します。サンドフィッシュは大丈夫ですが、餌で投入した昆虫がよじ登って逃げ出す可能性があります。私の場合は、横81、奥行き38、高さ 45cm のケージで飼育しています。現在2匹住んでいますが、あと2匹は同居できそうです。サンドフィッシュは中高生のトカゲと言われており、健やかな成長を促すためには紫外線ライトが必要です。ほぼ砂に潜っているなら、紫外線はいらないのではと思われるかもしれませんが、出身が砂漠地帯で日中に頭を出している様子を見ると、紫外線ライトなしは逆に不自然に思えるほどです。ショップや海外のブリーダーサイトでも紫外線は必須と言われていて、しかも結構な紫外線量を要求されるので、個人的には紫外線ライトをつけない選択肢はないかなと思います。私の場合紫外線ライトはレプタイル UVB150 26W タイプを使用しています。ランプ交換頻度は半年から1年おきです。サンドフィッシュは変温動物なので、体温は体の周りの温度によって変化します。砂漠では日中、砂の表面温度が70度を超えることもあり、気温としても灼熱のレベルになりますので、ご家庭でも灼熱の砂漠の環境を、と意気込んでも、再現するには限界があります。私の場合、保温ライトの光を砂に半分埋まったシェルターの真上に当てることで、表面を54度程度まで温め、その熱がシェルターを介して周辺の砂まで伝わり、サンドフィッシュが体温調整できるようにしています。ちなみに、54度は表面温度だけで、ケージ内の室温は低いところで24から30度前後です。砂漠に住んでいるんだから、水入れなんかいらなくない？と思われる方がいるかもしれません。実際、これまで飼育してきて、サンドフィッシュが水入れから水を直接飲むところを見たことはありませんが、知らないところで飲んでいる可能性もありますし、水入れがあることで適度に湿度が保たれる効果があります。何より、生き餌の水分補給になるので、長持ちさせるなら入れておいて損になることはありません。ちなみに霧吹きは夜の間、気休め程度にしています。砂の表面がなんとなくしけるぐらいが目安です。サンドフィッシュ飼育の醍醐味といえば、砂を泳ぐ姿です。海
快適に泳いでもらうために粒子の細かい床材を選びます。ただ、粒子が細かすぎると部屋に飛び散って大変なので、私は粉塵が飛びにくいレプタイルサンドを使っています。レプタイルサンドは水を吸っても固まりにくい素材なので、いつでもサラサラの床材のまま泳ぐことができます。床材の厚みですが、これは体が埋まるぐらい、具体的には3センチメートル以上を意識して敷いています。砂漠では日中に肘の長さまで潜ることもあるようですが、要は砂の中で温度調整できるなら OK です。その点、粒の大きな赤玉土やアスペンチップなどは通気性が良すぎる上、泳ぎにくいので不向きでしょう。また、カルシウムサンドは非推奨としている海外飼育者もいますので、特別な理由がないなら避けておきましょう。サンドフィッシュは基本的に野生個体を輸入しているので、生きた昆虫を主食にしている個体が多いです。私の飼育している2匹も昆虫しか食べませんが、個体により人の手からバナナを食べたりもするようです。私が与えたことのある虫はコオロギやゴキブリ、ミルワームですが、ここ2年間はほぼミルワームで飼育しています。餌の注意点としては、過去にエーコを与えていたとき、上下に飛び跳ねないように足を除去するとか、口に収まらないほどの大きさのデュベアや甲羅の硬いミルワームの成虫は食べないので取り除くぐらいです。ちなみに生き餌の場合、他の中高生の爬虫類と同じくカルシウムパウダーの添加は必須になります。といった感じで、今回はこれからサンドフィッシュを飼育される方向けに私の飼育事例を紹介してみました。他の飼育者の事例や海外の専門サイトも参考にしながらちょっとずつ飼育環境を改善してきたつもりですが、実は全て間違っていて、サンドフィッシュの生命力が強いから飼えているだけの可能性もあります。今後も継続的に改善を積み重ねていこうとは思いますが、一部自己流も入れて飼育している点もあるので、いやいやそこは違うでしょってところがありましたら、コメント欄などでツッコミを入れていただけると助かります。では動画は以上です。ご視聴ありがとうございました。また次の動画でお会いできれば嬉しいです。